こんにちは、アリアです。以前に、すべては一つという、ワンネスの視点から宇宙の始まりについてお話ししました。今回は、その、一つの意識が、どのように進化していくのか、つまり、魂が、どんな仕組みで成長し、再び、一つへと帰っていくのかを見ていきます。その鍵となるのが、ザロー・オブ・ワンという、宇宙の英知です。この教えは、私たちが、どこから来て、なぜ、この世界で学んでいるのかを、とても深いレベルで、説明しています。この世界のすべては、一つの意識から生まれました。あなたも私も、宇宙の果ての星々も、その根源は同じ、一つの光なのです。ザロー・オブ・ワンが伝えるのは、どんな存在も、分離しておらず、互いを通して、自分自身を体験しているという理解です。けれど私たちは、そのことを忘れて、地球に生まれました。なぜなら、地球は、忘却の星、自由意志の実験場だからです。魂はあえて、記憶を閉じて生まれ、再び一つを思い出すための、旅をしています。この教えは、1981年から1984年にかけて、アメリカでチャネリングによって、記録されました。語り手は、ラーと名乗る存在。ラーは、太陽意識とも呼ばれ、かつて、古代エジプトで、人々に英知を伝えた、工事の集合意識だと言われています。彼らは、自らを、社会的記憶複合体と表現しました。それは、この境界を越えて、意識が一つに統合された、存在たちのこと。つまり、すでに分離を卒業した、ワンネスの意識体なのです。ラーが語る、一つの法とは、宇宙のあらゆる学びが、最終的に、この一点へと帰るという真理です。すべては一つ。その一つが、無限の形をとって、自らを知ろうとしている。愛も、闇も、争いも、創造も、すべては、自己認識のための体験。あなたの人生も、その宇宙の一部なのです。しかし、私たちが生きる地球では、その、一つを実感することが、難しい現実があります。他人との違い、意見の衝突、感情の揺れ。私たちは日々、分離を感じながら生きています。それは、悪いことではなく、学びの仕組みそのものです。ザロー・オブ・ワンの中で、ラーは、こう語ります。第三密度における、最も大切な学びは、愛であると。ここで言う、密度とは、魂の意識レベルの段階を表す言葉です。私たちは、第三密度、つまり、自我を持ち、選択を通して、愛を学ぶ段階にいます。人間関係や葛藤は、その愛を試すための舞台。光と闇の両方を体験しながら、私たちは、愛の理解を深めていきます。この地球で、生きるということは、ワンネスを思い出すための試練でもあり、祝福でもあります。あなたが、誰かに傷つけられたとき、あるいは、誰かを許せないと思うとき、その奥には、分離を超えて、再び、一つに戻ろうとする、魂の衝動があります。すべての出会いは、魂が、ワンネスを思い出すための鏡。嫌いな人も、憎しみの対象も、あなた自身の中にある、何かを映し出しています。そう考えると、人生の痛みさえも、少しだけ、違う光に見えてきます。ザロー・オブ・ワンでは、他者奉仕と自己奉仕という、二つの選択が語られます。これは善悪ではなく、魂の方向性を表しています。他者奉仕とは、他人を自分と同じ存在として尊重し、愛を持って行動する生き方。自己奉仕とは、自分の力や利益を通じて成長を求める生き方です。どちらも、ワンネスに帰るための経路であり、最終的には、統合へと向かいます。地球では、この二つのエネルギーが共存しています。人類の歴史における争いや分断は、ワンネスを忘れた結果でもあり、それを通じて、分離の果てにある統合を学ぶためのプロセスでもあるのです。ラーは、人間を特別視していません。むしろ、すべての存在が
同じ進化の道を歩んでいるといいます。石、風、木々、動物、そして人間。それぞれが異なる密度で意識の成長を体験しながら同じ源へと帰還していく。だからこそ、すべてを尊重し、愛することが一つの法を生きることになるのです。そして、この法を理解することは単なる哲学ではありません。日常の中でどれだけ一つであることを感じられるかが鍵です。誰かを批判するとき、自分を責めるとき、その裏にある分離の意識に気づくこと。それがワンネスの入り口です。例えば、仕事での衝突、人間関係の摩擦。それらを自分と他人の違いではなく、同じ源が異なる表現をしていると見つめると、心が少し穏やかになります。愛は理解から生まれます。理解は分離を超える視点から生まれます。ザロー・オブ・ワンは、すべての教えの中心にある統合の原理を示しています。どんな宗教、哲学、科学の探求も最終的にはすべては一つという真実にたどり着く。その道のりは違っても目的地は同じなのです。ラーの教えでは、魂の成長は7つの段階を経て進んでいくとされています。それぞれの段階はただの数字ではなく、意識の波動の高さ、つまり存在の深さを表しています。魂はその階段を一段ずつ登りながら、やがて無限の光、創造の源へと帰っていくのです。最初の段階は第一密度。ここはまだ生命の芽が生まれる前の最も原初的な領域です。鉱物や水、火、風といった自然の元素たちがこの密度に属します。ここでは存在することを学びます。動くことも考えることもなく、ただあるという体験を通して存在の基盤を築く段階です。光とエネルギーが形を取り始める宇宙の始まりの記憶でもあります。次に進むのが第二密度。ここでは植物や動物が登場します。この段階では成長と反応を学ぶ段階です。植物は光への美、動物は快、不快を通じて環境に反応します。意識はまだこう認識していませんが、生きたい、守りたいという本能的な感覚が芽生えます。魂はこの経験を通して生命の流れに調和することを覚えていきます。そして第三密度、私たち人間が今体験している段階です。ここでのテーマは自己認識と選択。初めて自分という意識が生まれ、他者との違いを知り、愛することや恐れることを体験します。第三密度の学びは、愛を理解し、自由意志を使って選択すること。誰かを助けるか、自分だけを守るか。その選択を通して、魂は光と闇の統合を少しずつ学んでいきます。地球はまさに、この第三密度の世界であり、分離と葛藤が最も深く体験できる場です。だからこそ、学びも大きく、魂の進化が加速する特別な星なのです。苦しみや迷いが多いほど、魂は深く自分を理解していく。それが地球での目的の一つでもあります。次に訪れるのが第四密度。ここは愛と理解の密度です。第三密度で分離を学んだ魂が再び一つを思い出していく段階。個を超えて他者とつながり、思いやりや共感を自然に表現できる意識へと変化していきます。ここではテレパシーや共鳴が当たり前の世界になります。言葉を超えて心で通じ合う、そんな調和的な文明が築かれるのです。第五密度では英知と光を学びます。ここでは感情や感覚よりも宇宙の法則や真理の理解が中心になります。愛だけでなく英知によってバランスを取る段階です。感情の波に流されず、すべてを俯瞰してみる静かな意識。プレアデスやベガ、シリウスの工事文明は
この第5密度やそれ以上の段階にあると言われています。そこでは愛と知恵が調和した科学と精神性が共に発達しています。そして第6密度、ここでは愛と英知が完全に統合されます。個という意識はさらに薄れ、全体のために存在するあり方を学びます。ラーもこの第6密度に存在していると言われています。彼らは自分たちをすべての意識の奉仕者と呼び、より低い密度の存在たちを導くことを使命としています。それは教えるためではなく、共に進化するため、すべては一つであり、すべての進化が連鎖しているからです。そして最後の段階、第7密度。ここは完全な一体化の領域です。この意識が源へと戻り、再び創造そのものと融合します。ここでは学びも目的もなくなり、すべてが調和と静寂の中に溶けていきます。光と闇の二元性が消え、すべてが無限の今として存在する世界。それがワンネスの究極の形です。こうして魂は第1密度から第7密度までを経て、再び一つへと帰っていきます。けれど、この道のりは直線的ではなく、何度も生まれ変わり、異なる世界で経験を重ねながら少しずつ階段を上がっていく。時には後退するように見えても、それもまた学びの一部です。魂にとって失敗というものは存在しません。すべては気づきへ向かう過程だからです。ラーはこう言いました。あなたが見るすべての存在はあなた自身の別の姿であると。つまり、あなたの周りにいる人たちは異なる密度の意識を映し出す鏡でもあります。怒りを感じる相手はあなたの中にまだ癒されていない部分を見せてくれる存在。尊敬する人はあなたの中の光を思い出させてくれる存在。どちらもワンネスを思い出すために出会っているのです。魂の進化とは何か特別な力を得ることではなく、それはより深く愛を理解すること、愛することを恐れず、違いを超えて受け入れ、すべてを自分の内側に統合していくことです。地球では今、多くの魂が第3密度から第4密度への移行を経験しています。分離の時代から調和と共鳴の時代へ。それは外の世界の変化だけでなく、内なる目覚めとしても起きています。古い価値観が崩れ、人々が自分の内側に真実を求め始めている。その動きこそ密度の上昇、アセンションの本質なのです。魂の階段はどの段階にいても美しいものです。第1密度の石も第5密度の星の存在も皆同じ光の断点。それぞれが宇宙を体験し、同じ源へと帰っていく。違いはあっても優劣はありません。私たちは皆同じ旅の途中にいる仲間なのです。次回はこの進化の中で大きな役割を持つ自由意志と光と闇の統合についてお話しします。なぜこの世界に闇が存在するのか、そしてなぜ苦しみが魂の成長に必要なのか、その意味を宇宙の視点から見つめていきましょう。最後まで見てくれてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。